どうもこんにちは、T1 スタイルズです。うい、妹のキノコです。今回乗っていく戦車は、イタリアのティアナイミディアムタンク、スタンダルド B、いわゆるオートリローダー戦車でございます。マップはウォーストタウン、南側スタートになります。軽戦車のいないマッチングなので、東側は停滞しやすいであろうと見て、今回は西側を攻めていきたいと思います。スタンダルド B は機動力、隠蔽率ともに優れているので非常に自分好みな車両ですね。瞬間火力は今一つですが、瞬間火力が高いのは魅力です。キノコはどうするの？1ラインまで行く？あ、偵察っすか？ですです。そこはミーに任せるっす。自分のこの車両はまだ、隠蔽と視認範囲を鍛えきってないんで。了解、こっちはむしろ、隠蔽と視認範囲極ぶりの構成できてるからね。自分の方が適任でしょう。適材適所っすね。初動は手前から、敵の通行車両を観測してみましょう。キノコは先に前線の抑えに向かってます。お、見えた見えた。って違うなこれ、私も偵察できてるけど、一番は颯爽と最前線詰めていった、市街地側の味方が偵察してるやつ。2位ナイススポットっす。3発全弾命中。おう、ただこれは自分の観測とは言えないぜ。めっちゃしょっぱかった。まあまあまあっすね。浅めに入って西側向かってくる敵もいないか？てかそもそも、西側に敵は来ているのであろうか。どうでしょう、前詰めて見てみますね。頼んだぜ。お、M60 がいたっすね。その感じだと、だいぶ遠回りしてきたんだろうか。でもそれだけか？全く後続がいる気配はないけど。序盤の戦線構築眺めてみたけど、全く動きがない。出だキノコ、今スポットされてる敵車両的に、もう大体配置が読めてる感じがしない。確かにっすよね。前線にはこの M60 くんしかいないですし、チャオチュールとクンセくんも、いたとしても後方っすよね。そこの2両、東に味方をちゃんと配置してないからわからないだけで、敵所としては東だと思うから、あっち側にいるって思ってるんだよね。あ、自分の読みも同じっすね。となるとグリレだけじゃない、いたとしても。ですけど、それぐらいなら敵は2両しかいないっすもんね。西側に味方の重戦車戦力割いておいて、停滞しかしてないってのはかなり配置振り起こしてるし、ここは自分ら兄弟で突破しないとじゃね。ですね、行きましょうか。って話してる間にもう横に来てるんだけどな。悩んでる隙に動いてかないと、ティア点線上は回せないっすからね。戦闘は任せろ、行くぞキノコ。うっす兄貴。オラ俺に続けー。行くぜ重戦車どもー。ちゃんと来てくれるっすね。信用できそうだな。よかったよかった。ってことでこんにちは M60 パットンくん。その古き良き車両、レッカーしに来やした。丁寧に抜いてくれよ。あ、うっす。ナイスデイス。だな。再装填す。自分も打ち切ったんで自動再装填中デイス。やっぱり快速ローダー正体だけあって、ティア点であっても1両程度なら、突破は容易っすね。これ中央市街地がオセオセだから、自分はさっさと詰めちゃうわ。待ってにー、自分もー。やっぱブーラスク正体で長いこと正体連携してきたから、ローダー正体での立ち回り、だいぶ板についてきましたよね。撃てるか？そこはたくさん練習してきて正解だったよな。キノコにも正体連携の基礎がついたことだし。あざすあざす。過去の動画たちを見てくれればってとこですね。ってことで詰め回す。ウィース。体力及び偵察的性的に、ここはスタイルが先頭を張っておりますよーっと。そういうことです。2位からも、正体では体力管理が大事って教わりましたからね。正体内で一人狙いされないように、お互いの体力は同じくらいの量で温存しておくのと、体力ない仲間のために、前を張るのも大事ってことだね。同じ敵を狙って、敵の数を減らしていくってのも大事っすよね。いわゆるダメージフォーカスってやつだね。そこはほうれん草が生きてくるところだから、しっかりしないとね。大丈夫っすかそれ。グリレ発砲済み、とどめ任せた。うちの兄貴に何するんじゃー。頼もしい妹だこと。オッケー、一旦狙撃。今のは自走砲もらったのが痛かったな。ここからは自分が前張るんで。頼むぜ。いて、しっかり見てるねー。囲まれてるのに偉いじゃないか。あ、痛い、やってくれるじゃないか自走砲、行きかけたぜ。最初の自分への攻撃も含めて、後でお礼言いに行かないとっすね。だな。こっちから登ってきてないよね。多分大丈夫、なはず。狙撃いいっすね。装填です。あいよ。その間はスポットをしておきます。スッ
っても自分も長い装填中だから、観測アシスト入れてあげられないけどな。それ以前にすでに市街地囲みまくりで、スポットしてもアシストにならねえっすね。いい感じにイケイケな試合だな。それに味方が追従してるのがいい感じだ。装填終わったんで詰めますね。あいあい、合わせて動くわ。おっとおっと、撃てるではないか君たち。自分は弾を詰め詰めして待ってますね。あ、さすがにバレるか。知らねえ、俺がヘイトを稼ぐ。らー。まあキノコがヘイト稼いでくれた方が、自分も後続として詰めやすいけどさ。む、バレました。オブジェ263、あいつか。でもここから抜くの無理じゃね。え、あ、自走砲さんチーす。待っててね、もう装填終わるんで。そういう配置なら自分も詰められそうだな。今行くわ。お待ちしております。南にチャオチュールか、それなら263は孤立してるか、いても自走砲だけだね。そうっすね、装填してるんで、終わったら詰めましょう。あ、もう詰めていいぜ。あ、ウエッス。スタンダルド B の方が最高速度あるしな。追いつく追いつく。263見えましたね。こっち向いてるんだろうな。むむ？重戦車隊からスポット取られたか？自分はバレてませんよと。バレてるなおとりお願いね。頑張ります。行って、263のやつ絶対撃つまんだし。先に邪魔な自走砲を借りましょう。ウエッス。よし、装填入れます。自分は弾倉内2発残してるんで、すぐ3発目が入りますね。ウエッス。263のやつ、自分を見てるんで、一発受けて隙作りますね。オケ、一発吐き出させたら、3発打ち込むわ。同じアース、再発砲確認ってことで俺のターン。いや俺のターンだ、ドロー。ふう、いや相変わらず打ち切り早すぎだろしこだ。羨ましいぜ。マジこれ病みつきっすね。ギア10になったら単発間隔 1.5 秒で4発ローダーだからさ、もっと楽しくなるぜ。マジっすか。もうしこだ T50 に戻れなくなること受け合い。それは楽しみすぎる。2位のスタンダルド君も次のティアはいい感じなんすか？え、あ、個人的にはスタンダルド B 君の方が使いやすかったです。はい。正当強化じゃねえんすね。足回りと隠蔽性が落ちるのがちょっとって感じかな。まあいい車両だけど。いずれはティア10でご対面ですね。チェコ中戦車の方が個人的には好きだけど。ドッフ。戦闘結果です。2バッジをゲット。すでにお気づきの通り、この試合はパート463の裏パートになります。キノコがシコダ T50 で M バッジを取った試合の私アングルの試合ね。ってことなんで、まだご覧になられていない方は、ぜひ一つ前のシコダ T50 の試合も合わせてご覧いただくことをお勧めします。しかしスタンダルド B、ほんと自分好みですわー。ってことでまた次回です。まったねー。よければ2位の T1 サリズのチャンネル登録と高評価ボタンのポチをお願いします。ちなみに自分もチャンネルを持っているので、興味があれば遊びに来てください。以上 T1 スタイリズの妹マッシュルームでした。